ちは。こんにちは。今日は待ちに待った、まあ、大変だった第2課題の提出、ネストの提出の日になります。で、今日の簡単なタイムスケジュールをお伝えします。これから約1時間から1時間過ぎ、あ、ちょっとぐらい、ゲストで来ていただいているノイズアーキテクトの豊田さんからまずレクチャーをいただいて、その後、サークルパッキングを目に行っていた班と、あとは実際に物で作ってきた人たち、それからその後にそのスクリプトで、まあ、いろいろ、まあ、ネスティングをしてきた人たちの順番で、公表を行っていきたいと思います。で、最終的に大体それが終わるのが17時から、まあ、18時ぐらいを見越していて、まあ、その後、食事会の方に行きたいと思います。まあ、これからあと何人かここも人数増えてかなりの密度になってくると思いますが、はい、今日一日楽しい高評価にしていきましょう。よろしくお願いします。ここからはスタジオマスターの広瀬さんの司会をお渡ししたいと思います。よろしくお願いします。はい、じゃあちょっとクリックをやめて話に集中しましょう。前回は僕の後輩、コロンビア大の時の後輩の長友大輔さんに来てもらって、プロジェクトの話をしてもらいました。で、今回はですね、また大変お忙しい方を無理くり呼んでみたんですけども、来ていただくことができました。私のコロンビア大学の時の同期になります豊田圭介さんです。で、豊田圭介さんは、東京大学の出身で安藤忠雄さんの事務所で、そうですね、フォートワース現代美術館から安藤事務所の有名な、まあ、プロジェクトに多く携わって4年間、安藤事務所に行って、その後コロンビア大学に、入学されて、建築を何も知らない、ダンスしか踊ってない僕とそこで出会うことなってしまった。その時はコンピューター何も知らない僕とイメールに使ったことがなかったというですね、出会いが、ありまして、でコロンビア大学でかなり密度の濃い1年間をお互い過ごすことができました。でその後豊田圭介さんはニューヨークにずっと残ってまして、ショップアーキテクト、SHOP、ショップというですね、まあ、こちらもまあ非常に有名な優秀な、設計事務所で、ニューヨークでお勤めになって、これまたやはり4年間ほど、4年ぐらいですね、なかなか、東京に戻って来ようとしない感じが続いて、やっとのことですね、つい最近というか、まあ、2年ほど前になりますけれども、東京で、事務所を始められています。ただあまり東京にもいない感じで、台湾、台北に行ってらしたり、アメリカに行ってらしたり、まあ、かなりのご多忙な中、来ていただいていまして、今日は、その、いくつかのプロジェクトを紹介していただけるのかなというふうに僕も、期待しています。ということで豊田圭介さん、よろしくお願いします。あんまりプロジェクトを見せるということのプロジェクトもまあないので、気軽にな、まあ、僕らが考えていることやっていることを聞いてもらえばいいと思うんですが、なんか大輔に敬語を使われると難しい感じがするんですけど、まあそんな感じでニューヨークで過ごさせてもらって、さっきもちょこっと言ったように、僕は安藤事務所っていうのが
事務所にコピー機がなくて、コピーを取るのはローソンに取りに行かなきゃいけないという事務所だったので、メールもないので、メールを送るためには、安藤さんのことを先生って言うんですけど、先生の目を盗んで自転車で家にさーっと帰って、家でメールを送って帰ってくるとかいう生活だったから、もうアメリカ行った時は、フォトショーも何もほとんど知らなくて、メールも多分それまでに100回送ったことがないぐらいの、そういう超デジタル音痴だったのが、突然マヤとかマックスとかっていう感じでもうわけわからなくなってたところで、こう大好きにこういろいろ手伝ってもらってという感じでやってたんですが、それがたまたまニューヨークでショップっていうのが、まあコンピューテーショナルデザイン的な、当時のコロンビアっていうのはちょうど節目というか、コンピューターでいろんなふにゃふにゃしたものをデザインするっていうのはだいぶもう飽和しつつあって、いやそれだけじゃなくて、じゃあそのせっかくあるここにあるデータっていうのを施工に物を実際作るっていうのに使えるはずだ、変なセクシーな形をデザインするだけじゃなくて、でそれまで、でそのデータを無理くりこれまでの既存の方法とか作り方っていうのに当てはめていったら5倍10倍金かかって、ゲイリーの建物が10倍かかるとかいうのが問題になったので、そうじゃなくてこのデータの構成とかこの作り方に合ったものの作り方っていうのを僕らが逆に考えて構築していくことで、新しいものの作り方っていうのを作っていくと、これに対してなんていうか芯であるというか、合理的でかつ早くてかつ安くできて、でこれまでだったら突然とてもじゃないけどできないと思ったものが実は簡単で安くできるっていうことができるはずだと、でそうあるないと逆にコンピューターでデザインすることっていうのを本当のこうなんかメリットみたいにならないっていうのがこう出て始めた頃で、それを先駆的にやってた事務所の一つがショップだったと、ということでそこに何の初めか働き始めることになって、で結局毎年今年でやめる今年でやめるって言ったのが結局2007年ぐらいまで残っちゃったんですけど、でそうですね、で今逆にそれに毒されてコンピューテーショナルデザインがうんぬんとかいう思考を言いながら日本で始めて今2年くらい経ったんですけど、僕のパートナーも今コロンビアの同級生で大好きなのをしてるんだけども、今パートナーシップでやっていて、パートナーは台湾人なので、そういうのもあって仕事が今7割は海外なので、それは単純に日本に仕事がないからってだけなんですけど、日本で本当はやりたいんだけどどうしても海外ベースでやるんだろう。昨日もちょうど夜中に台北から羽田線が始まったので4時半まで打ち合わせをして日本に帰ってくるのですごい嬉しいと思って、2泊目に帰るとすると打ち合わせです。ではまあとりあえず簡単にレクチャーというかこうこんなことをやってますというのをノイズアーキーと進めます。でまあ僕らの事務所は一応は本当はそれだけじゃないんですけど、僕もバックグラウンドとしてアンド事務所ってコテコテの手でこう図面引いてたところが基礎にはあるので、それも反対にあった上での話なんだけれども、大体日本でレクチャーするときにはコンピューテーショナルデザインがどうこうどうこうっていう話がどうしてもまだ知名度というか理解が浅いので、それに関してもすることがあるので今日もそういうラインでいます。でこういう話っていうのは今こんな話がいろいろ単語は出てくるんだけど、なかなかこう、まあ、世界的な話で言ってもそれぞれの言葉がじゃあ実際何なのか、アルゴリズミックデザインというのは実際何のことを言ってるのかっていうのが本当に定義できてるかって言ったら多分できてない、まだまだ本当に過渡期というか立ち上がりつつあるところで、じゃあこれから例えばモダニズムみたいなのが今歴史的に振り返ると20年30年代後かそういう建物が実際でき始めてて、それが実際に理論化されて例えばインターナショナルスタイルとかモダニズムっていう作りで物がちゃんと理解できるようになったのって40年代50年代だ、そこにやっぱり20年ぐらいのみんながわけわかんないけどそれっぽいものを模索してた時期っていうのがあって、それに多分今相当する、まだ1920年代のモダニズムと後から言われるようなものが出始めてるけど、みんなそれがちゃんと体系的に理論化できてない、じゃあそれをそれぞれのやつのどういう良さがあったらいいかわからないっていう状況だと思うので、そこに逆に立ち会える面白さみたいなのにみんなに意識的になってもらえたらなというのを今感じているところです。なんか新しい大陸らしいものが見つかったと思う。でそれ誰も手をつけてないし、まだそこにどんな原住民がいて、どんな鉱物があって、どんな農産物があるかわかんないけども、どうも
ただのちっちゃい島じゃないらしいぞっていうのが見つかったぐらいの状況に入れることって歴史的にすごい偶然だけれどもなかなかないことで、それが多分今起きようとしているんだ。それに対する面白さというかこう喜びっていうのをできるだけ感じてもらいたいなというのが、でそういう意識的なその歴史が始まる中にいるとなかなかそういう後からみたいな見方っていうのはできないのを、できるだけそういう見方で見るようにしてほしいというのが大体思います。ちなみにうちの事務所は大体ライノとグラスホッパーを使っています。この中でライノとグラスホッパーを使っている人っているんだね。ライノはいる、ライノはみんな使っている、グラスホッパーまではまだみんな行ってない。大体グラスホッパーに関することが多くなると思います。でライノっていうのは今左側にあるこういうやつ で右側がグラスホッパーなんです。大体デュアルスクリーンにしないとちょっと効率が悪いと思うんですが、グラスホッパーっていうのは、まあ、ライノでやる線を引く、それをつなげる、エクスクルージョンする、でそれをまたひねるとかいうそれぞれの操作がアイコンになって、そのプロセスをつないでいくっていう単純な考え方としては、プロセスをそのままアイコンとして構築していくってだけなんだけれども、これをやることで実はものすごい可能性が見えてくると、それをちょっと話をしてみたいと思います。かなり革命的だと思うんですけど、まあ、コンピューテーションデザインとかの例で、例えばこれは台湾でこの前作ったすごい単純な家具なんだけれども、見てわかるように、左側がこれパントンチェアですね。右側は誰の何て言うのかわかる、建築の人ばっかりじゃないの、建築の人みんな建築の人ばっかり、右側の人誰のわかるけれど、なんだかおい建築学生家具ぐらい覚えとけよ。右側のはチューリップチェアサーリーで、右側の奥の方に行くとジグザグチェアがあったり、この左のちょっと手前に行くとギリのダンボールチェアがあったりとか、そういう有名、真ん中のテーブルはこれはあれだね、スタルクというような感じで、こういう古今東西の有名なやつのサイドプロファイルをバーッと勝手に持ってきて、それを、まあ、ライドの中でいうと単純なロフトっていう作業でつなげていくと、でそれをスライスして LC フィルターで切っていくとこんな椅子ができちゃうんですよ。モーキングチェアと言ってるんだけど、でこんなのは、まあ、すんごい単純なライの中の作業機能を使ってクリックしていくと思ってきてる。でここで面白い、まあ、僕らは一応は盗作とは言わずに一応リミックスという DJ 風なリミックスという言い方はしてるんだけど、ここで面白いのは僕らは一個もデザインとしての曲線とは似てない。もともとのテンプレートっていうのは全部有名な椅子の形そのままだし、つなぎ方っていうのもつなぐ曲線っていうのは、まあ、原則3次元のスプラインみたいなものなんで、ライノが勝手につないでくれると。で僕らがやってるのはどの椅子を選んでどういう順番で並べて、どういう感覚で何個つなげるかとか、その組み合わせだけだと。で一回グラスホッパーでこの定義を書いてあげちゃうと、あとはもうつなぎ方とかスペーシングとかどんな長くするかっていうのはもうその都度やってクリックをすると、まあ、そこまで一発でできないんだけど、実際は原理としてはこれがズズズズズとそのテンプレートを入れて送られて、カッターで切られて、あとはつなげるだけで椅子になるようになる。で、まあそうだね、ここですごく大事なのはその製品としてのデザインとかっていうよりも、どちらかというと、まあ、これは例えばジグザグチェーン、この辺になんかビショップチェーンみたいなのがあって、ここにもこう設置してるようになって、ここで大事なのはデザイン、例えばこれが商品になるとした時に買う人は、じゃあ僕はこれとこれとこれを組み合わせて何メートル上がっていきますっていうのが選ぶと、それが送られてくると。だからじゃあこの形自体が商品じゃなくて、アイデアというかプロセスモデル、グラスホッパーの定義自体が商品になるんです。だからなんかこう商品というかデザインっていうものの価値みたいなのが根本的に変わってくるかもしれないのが、でここですごく意識的にならなきゃいけないのは、2次元と3次元の間を今の時点で僕らはすごく自由に行き来しなきゃいけないということがあって、例えばもう3次元のもの、コンピューテーショナルデザインという話でいくと、コンピューターの中では3次元の形というのはかなり自由自在にふにゃふにゃとしたものとか、もう何万個ある数を自由にこうコーディネーションしてみたいなことができるようになりつつあると。その技術っていうのは、まあ、パソコンとか僕らのカスタムレベルでいくとだいぶ自由にできる、自由度ができてきてるのに対して、
それに対してデジタルファブリケーション、そのデザインを実際形に落とし込んで物として作り上げるということでいくと、それができる技術でまだコンピューターデザインでできることに対してまだ本当にこんなレベルで、いろんなアイデアがあってデザインとしてモデリングをして形としてアウトプットをして商品にするっていう形でいくとアイデアがあると、コンピューターデザインは少なくともこれぐらいできると。でも作れるものはこのレベルでしかまだなくて、これをどう形として作るためにボトルネックをどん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 大きくしてできることっていうのを増やしていくかっていうのが多分これからすごく大きなトピックになるし、あれになるの。デジタルファブリケーションっていうのはすごく大きな話になると思うんだけど、今の時点では3次元のものをそのまま3次元でアウトプットするっていうのは現実的にはほぼできないので、1回2次元もしくは1次元もしくは0次元のデータの塊に落とさなきゃいけないと。でそれを僕らがどう意識的にやって、じゃあどういう新しい手法があるかっていうのを提案していかなきゃいけない。例えば一番単純なのはこのスライシング、3次元のものを2次元の CT スキャンみたいにして、これも典型的なやつで、スライスをしてその組み合わせとして3次元の有機的な形っていうのをちょっと体感していく。これがスライスのテンプレート、だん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 モーフィングみたいにいろんな形がジュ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 と回っていく。で今 3D プリンターとかもあるけれども、実際は 3D プリンターをこうラインが見えるように積層した面の積み重ねとして3次元にしてるから、原理としてはこれもスライシングでしかない。本当に 3D のものを 3D のデータとして形にアウトプットするっていう技術は今の時点ではまだ現実的にはないという。だからこれもまあやっぱり作れるものとか材料っていうのはいろんな縛りがあって、作って考えたものが何でもアウトプットできるってところにはまだ現実的にはいない。ただじゃあスライス以外にどんな方法があるかっていう時に、例えば折りたたむ、これも一回2次元に落としたものを積み重ねるんじゃなくて折りたたむことである一定の 3D のものを作ることができる。例えばこれも、ボロノイハニカムライトって言ってる、ボロノイパターンわかる、数学のすごく単純な泡みたいなのを作るやつで、ランダムな点があると、で各点からのお互いの等距離のところにこう線が入っていくと、なんか歩くみたいなパターンができる、すごく単純な数学的な定義があるんですけど、それをまっすぐエクスルージョンすると、まあ、ハニカム構造みたいなものができると、まあ、それは単純に誰でもできます。じゃなくて上と下でボロノイパターン同じ相似形なんだけどスケールが違うっていうのをロフト的に結んであげると、完全な自由な3次元じゃないけれども、必ず各平面は各面は平面であるっていうのが保証された状態で、ちょっとこういう 2.5 次元ぐらいの、立体が作れる。でこれ上と下で上に向かってちょっとすぼまってるんで正面みたいなのに使いやすい。でこれも一個一個ボロノイのパターン自体は違って、でグラスホッパーで手に変えてあげると、ボロノイのパターンをクリックしてランダムのものを作ってあげると、それに対してこう上下の気の違いとかをパラメータで入れてこう出てくる。でこれもクリックするとこうやって一つ一つのセルをアンフォールドして、でこの場合は考え方の定義自体が広げると必ず平面に展開できるっていうのが保証された状態でやってるから、でこれをレーザーカッターで出して手がいて、その通りによって順番に組み合っていくとこの形にならざるを得ない。だからあんまり細かいことは考えなくても一見複雑なものが簡単にできちゃうよっていうのが、ある2次元に落とし込む機能とデザインと加工方法っていうのをうまくつないでいくと、一見複雑なんだけれども実は何の技術もない、もう理解もない人が単純に順番に組み合っていくとこの形にならざるを得ないという形で成功ができちゃう。ところも一つ。で、それも、じゃあこんな形、いろんな形で取りにできるからいつでもいいんじゃないみたいな。で、それをさらに発展させていくと、これはこの前台北でできたばっかりのロビーのインスタレーションなんですが、メリディアンホテルっていうのが、これはもうちょっと野心的で、さっきのやつはこう、一方向にこうギュッと絞っただけだった。それがもう少しこんにゃくみたいな効果みたいなところにボロノイパターンをやって、で分かるようにこういろんなところにこう重力場みたいにこうこのローカルに場をギュッて広げたりギュッてすぼめたりっていうなんか変形をかけてあげる。でもう少し複雑な立体のこう変形の歪み方で、さっきの場合は数学的にも絶対平面であると主張されてたのが、
これがもう少し施工的に野心的なのは、歪みと歪みの間で絶対どっかでねじれができちゃう、面が。で、面がねじれるとある紙を折りたたんでこれを作ろうとすると歪みが出てきて、実際の施工ではうまくいかないって現実が出てくる。で、それもただ糊と紙の厚みとかそのスケールとかの調整でいくとある程度までは無視できる。現実的には数学的には歪みがあっても、で、それをやっぱりいろいろ試行錯誤して実際に作ってモックアップを作ってってやっていくと、例えば一個一個のセルの展開した時にフライノの場合はアンフォールドってやると何パーセントの歪みで展開できてますけど、やってくれると多少の歪みがあっても展開してくれて、この時の歪みの変形の度合いは何パーセントです、で、それが 1.5% 以下ぐらいになるように変形の度合いを調整していくと、どうもこれはすごく厳密に施工ができるっていうのがやっていくと分かってきて、で、そういうなんか出してみる、デザインしてみる、ある施工方法を試してみる、ある材料を試してみるっていうパスを何度も何度も繰り返していくことで、経験値としてアウトプットできるもの、実際にものとして作れるものっていうのがいろいろ変わってくる。この場合は平面の中で横方向にこう16番の歪みみたいのを作って、その歪みがどれぐらいでいけるかなみたいな。で、作り方はさっきの証明です。で、こっちの方はこの面に対してギュッとこう引っ張り上げるような形でその空間を歪めるような操作を加えて、で、そうなるともちろん一個一個のセルは歪んでこんな変な形になる。この展開したものを折りたたんで組み立てていくとこの形にならざるを得ないみたいな。それでもそのある歪みのレベルを設定してその範囲の中でっていうあるなんかこうやっぱり現実的な話が考慮されてきて、それのうまい組み合わせをつかんでいくと、例えばこんなものがうちみたいなちっちゃい事務所でもできちゃう。一つの例は、でこのレーザーカッターでやってて、これはワーロン紙っていう塩ビを加工したやつなんだけど、すごくなんかこの焦げ跡が微妙について、これがなんか軽い糸みたいなのがこのワッとしたところに入れてるみたいで、実際見ると楽しいんだけど、まあ、これはでも台湾で作って、出来上がった後に日本でも同じことをやろうとしてワーロンっていうメーカーに聞いてみたら、いや、これはレーザー切っちゃダメです。塩ビはね、なんかレーザーやるとダイオキシンが出るんで。本当はレーザー加工者として非常に悪いことを僕ら気づかなかったから、その時は。だから今はこの材料をレーザーできるってできなくて、今はもう後付けで作っちゃったからごめんなさいってもう二度と作れないインスタイル。やっぱりこの材料に対してレーザーを使うって組み合わせが、いろんな組み合わせがやってるとすごく一番良くて、加工性もいいし、切れた時のこの焦げ跡のバランスとか毛がきもできるし、折れ目も全部作れるから、すごく施工の合理性は圧倒的に良かったんだけど、持ってきないですね。この一個一個が厳密に厳密に計算されてこのテンプレートになったのが組み合わさるとこの形にならざるを得ない。こんなのはマニュアルでは絶対できない。から、まあ、コンピューテーションデザインとデジタルアプリケーションならでは、で、さらにそれを発展していくと、今レーザーカッターとかへのシルターっていうのは原則平面をこう切ることしかできない、型紙としてのことしかできない。で、それが三軸のルーターに対して五軸ルーターっていうのを使えるようになると、五軸ルーターっていうのはルーターのビットがこうじゃなくてこうやったり、下手すると下からこう入ったりっていうのができるから、原則としてはドラえもんみたいな形をこう掘り出すことができるルーター。で、そんなのを使ってでも単純に何かできないかなみたいな話をしていくと、例えばサッカーボールが今これ真ん中にあるんだけど、立体のポーターの中にサッカーボールが浮いてて、サッカーボールのこのネジの間から中心からの光がビヤーッと漏れたみたいな形を想定すると、例えばこんな構造が思いつくと、で、黒いところと白いところで木の色を変えてあげるとこんなベンチができます。ただこれの場合想定しているのは木だから木には厚さがあります。で、木の厚さっていうのは、例えばこの面って斜めだから、こう2枚の板がいってるところの斜めの面をこの角度で切り出してあげる。内側もあるし、このここの角度もそうだし、っていうのは一個一個の角度が微妙に厳密に違う角度で切り出してくる前提であれば、でもそれがコンピューターのデータとして自動的にデータに置くと、その角度通りにこう切ってくれるんであれば、逆にこの部材が送られてきてそれをこの順番で組んでいくと
この形に収まらざるを得なくて構造的に固まっちゃう。だから僕らは組み立てる時にはそんなに頭を悩ませなくていいというのが、例えば5軸ルーターを使うっていう出力方法を想定するとできてくる。これは3軸ルーターではできない。そのアウトプットの仕方に応じてのデザインの仕方とか、またそれがデザインにも影響してくる。デザインの方から何がしたいから、どんな出力方法がないかみたいな、どんな特徴を持った出力方法がないかっていうのを考えていく、いろんなその双方向の発展の仕方というのが多分これからいっぱいあるよ。で、まあ同じような考え方をさらに発展させていくと、こんなチューブにしちゃって、これはあのカーボンナノチューブとほとんど同じ構造になってくるから強いはずだから、こんな超高速ビルができるはずだみたいな、これはもう遊びの話なんだけど、まあ床がまっすぐじゃないので、あんまりこんなパートカーブしたりとかさ、こんな超高速ビルができちゃうでしょみたいな話も、まあ一つのその道路の絵を延長して変形させていくっていう形の中でも、いろんなスケールでいろんな遊び方があるし、かつそれをどうやって実現するかっていうのを考えていくことで、どんな出力方法があって何が足りないのか、何が実際にやって何が作れて何が作れないのかみたいなのを考えていくことをいろいろ、例えばこれミルボバッキンっていうニューヨークにあるすごく革新的なことをやってる鉄屋さんなんだけど、ここは自分でこういう NC の折りたたみ機みたいなのを作っちゃって、鉄板をこんな風に3次元曲面の組み合わせとして折り曲げてできるっていうのを機械で NC 出力としてやっちゃうみたいなことを自分たちでやっちゃってて、こういう出力方法のデジタル出力の加工機械っていうのが、今はデザインできることに対してまだ全然追いついてないんで、ここに対して僕らデザイナーっていうのが積極的に働きかけている。さらにコーキングっていうのは、要は1次元方向に押し出すことでも3次元のものを再現することができる。一番わかりやすいのはこういうやつで、もう遊んだことあると思うんだけど、こういうやり方でも、例えばこれ遊びなんだけど、これビジュアルエクスがありますよ。でこれもなんかこういうものからの押し出しの連続として同じような機能を作ることができます。でイーグスの椅子があります。これもこういうふうに押し出すと、なんかそれらしいものが安く代替案としてできるかもしれない。これも遊びだけれども、ある3次元の形をどう物理的に再現するかっていう考え方のトレーニングとして、いろんなやり方っていうのは考えられるし、それぞれの材料とか合理的な出力方法っていうのはいろいろあります。で実際には工業的には、例えば銅線の世界とかでいくと、今の原理でしかも NC の加工としてある合理的な3次元な局面っていうのを、コンピュータ出力で作る機械みたいなのがある。でこういうのっていうのはね、どんどん建築でも応用していけばいいと思うんだけども、なかなか建築の世界っていうのはこういうの応用が進まない。僕らがそういうことに対しての理解とか意識が低いまま進んできちゃってるっていうのが現状です。例えば今のも遊びだけれども、北京のドームじゃない、スタジアムのこの局面に各点で光線をわーっと毛を生やしてあげる。それはもう本当にグラスホッパーで3秒ぐらいの単純な定義なんだけど、それをやると例えばこんな遊びができてくるように生やせられます。でそうなるともう角刈りもできるし、まあ別に他のネットで拾ってきたいろんな写真にすぐに撮られてきちゃうし、水面の反射なんかもそうです。でこれの中でいうとパラメーター、髪の長さ、密度、髪の太さ、それぐらいなんだけど、それでいろんな遊びができちゃって、その局面の持つ面白さみたいなのを視覚化する手段として、まあ、いろんな可能性があるよねっていうことも遊びでいいかなと思うんですけども、でこんなのをウェブの記事とかでいろいろ載っけてたら、上海万博でブリティッシュパビリオンとかって言って絶対真似したんだよ、されたと思うんですよ。でもまあじゃあそんな作り方をじゃあ実際に応用できないかみたいな話をすると、こんな局面に対してある一定の間隔で光線を出していくっていうプログラムを応用する。例えばこんな椅子ができるかもしれない。これもね、見た目ほど簡単じゃなくて、いろんな有機的な3次元局面にね、一定の間隔で点をバランスよくアレンジして、そこから光線を描くっていうのは、実は数学的には解明されてなくて、本当の厳密な解放っていうのは今の時点ではない。で同じようにチューブから外側に出していくと、こんな椅子ができる。こんなモデルになるんだけども、ではある3次元局面に一定の割合でこの円弧を並べ込んでいくとい
ていうモデルになるんですけど、これはもう近似である隙間が誤差の範囲の中でほぼ均一に並べ込んでいくっていう近似でしか数学的には今定義ができなくて、ただそれをやっていくというのみたいなのが、例えばフィーチャーシステムのバーミンガムのセルフリジナル研究アパッテパーカルのニャンニャンとして丸い人並みがいたり、あんなのも同じシステムを使って、でさらに発展させていくと一筆書きの原理を使って3次元のものを構築するみたいなのもできるんじゃないかみたいな。これってなぜ一筆書きのことが分かるかというのは知らない。昔中世の町に7つの橋があるところがあって、どの橋を一度ずつだけ通って全部の橋を通れるかみたいな、それがもともと一筆書きが数学的に解明されているようなことになった。だから一筆書きというのは厳密に数学の問題で、である領域とか点の数を設定してあげるとそれが一筆で書けるかとか、一回の枝分かれで全部の点を網羅できるかみたいな数学的な定義が、これの場合はもうライドではなくプロセッシングを使うんだけども、そういうので簡単にできる。で例えばこんな椅子なんだけど、普通の水道管を使って椅子がこんなのが作れるんじゃないの。これも考え方としては、例えばキューブの中にグリッドを想定して全ての点を通るような線の描き方がパターンがある、それにエルボーとか直線材をバーッと入れてあげて、でこれをプロセッシングで走らせると何百万通りのつなぎ方が一気に出てくる。その中で都合が良さそうなやつを選んであげてパイプのやつに落とし込んであげると、グラスホッパーとプロセッシングってすごく相性が良くて、すごく相互に動くと思うんだけども、それをグラスホッパーに持ってってパイプに落とし込んで全ての具材を高くなっていくと、どの具材が何メートルいきますよ、何個ありますよっていうのがバーッと出てきて、それを作っていくとこうですよね。であとはもうこのまだ実験中なんだけど、これまだうまく動いてなくて、本当は空っぽの時にまっすぐ立ってるみたいなんだけど、立ってるのがだんだん本をやっていくとこういくけど絶対倒れないみたいな、そういうことになったりして、でここで一番大事なのはなんか3次元のある動きを、まあ、後半のやつはちょっとプロセッシングの例になるんですけど、3次元的に実現したいものを1回2次元とか1次元とかダウングレードして、それをうまく効果的に使ってもう1回それを組み合わせて3次元に戻す、1回3次元を2次元1次元に落としてもう1回3次元をどう作るかっていう、このパスをコンピューター技術とデジタルファブリケーション技術っていうのの何が実際に手に入るかっていうのを僕らがよく理解をして組み合わせを作ってあげることで、効果的にというか、これまでできなかったようなことができる可能性がいろいろあって、それをいろんな世界のところで実験し始めている。で、そこに僕らはもっともっとコンシャンスを持っていく。まあ、これもちょっとうちの最近のちょっともうね、昨日も台北から帰ってきたの、これの接種のプレゼンテーションが終わって、もう実施設計が先月出し終わって、来年着工なんですけど、こんな国立の研究所施設のうちは外壁と屋上のランドスケープとやらせてもらってるんだけど、ここもなんかこういう魚の群れみたいな地層みたいなルーバーがずらーっと並んでいて、そのルーバーの地層が屋上にもこうやって出てくると。でこんなのもうちの担当者が一人で全部実践研究をやってて、こんな複雑なやつで建物の形もどんどん変わったりするのに、でこれも太陽の光をどうブロックするかとか、どう入れるかみたいなのをプロセッシングのグラスホッパーの中でいろいろパラメトリックに調整して、グリグリやって実施設計までの図面を一人で描いちゃう、こんなのもグラスホッパーの装置を有効に作ります。作り方としてはこういう面をケージをかけて、ケージの中でグリグリ引っ張ったり縮めたり歪めたりしながら、こういう各ピンのスペースとか角度っていうのを調整して、ロジカルな部分を、これがケージ、昔だとやはりコントロールポイントを出してあげてポイントをグニグニ動かしてたから、あんまりこう全体的に有機的な調整ができなかったのが、ケージをかけてやめるともう少しうまい具合になんか場が歪んでるみたいな形で有機的に調整ができる。今でアラップと一緒にやっていて、これのこの部分だけ全部動かしちゃおう、動きそうな形っていうか、こういう風にあるやつがもう
ーターでジュブジュブジュブって上がったり、ずーっと動いたり、一部だけこう行ったりとか、こういうブレックダウンとか、こんなのができたりとか、いうのが今、実施設計として、昨日プロゼンテーションで優勝されたので、これがズルズルって動いたりするはずだと思うので、これが多分ないで、前面はできないから、一番前の正面になってみて、それをやるために逆にもう、作り方のシステムは、このマジックハンドでこうやって、これとしてやるようなものを全部固定する部分を作っちゃって、で動く部分っていうのはそれが実際にこういうふうに動くと、上にモーターがあって巻き上げると全体がグニグニグニやって上がったりとかあったりって、それの全体のコーディネーションで全部こうなるので固定部分も同じ作り方で作っちゃう。でそれでいくと、ここで大事なのはパラメトリックにこの長さ、この長さ、この長さと穴の位置、その距離、それだけのコントロール。僕らがコントロールするのは何百万個あるこの部材の穴の位置とこの長さとこの長さと穴の位置、それをかなりちゃんと住所表示をしてあげてアウトプットしてあげると、この順番通りに組み立てるともうこの形として収まらざるを得ない。だから接種の方は別になんかすごい複雑そうなんだけど、実はそんなに心配しなくてよくて、送られてきた部材を順番通りに穴につないでいくとこの形になっちゃいますよ。そういうシステムだからお金も実はそんなかかんない、仕組みしなくていいですよっていうのを昨日絶賛に了承してもらったと思います。でこれで何が違うのか、で、まあ、コンピューテーションが分析とするのは今見たみたいにとにかく数が大きい、複雑であるとか、それのコーディネーション、うまくズルズルズルっといくようなコーディネーションができる。でそれをやっていくことで自転車が立ち上がるバリエーションが3万通りできたり、で、まあ、さっきの100メートル小の建物のうち担当者が1人で実績まで入っちゃう。でさらにいくと自由度、例えば直線であることと直線曲線であることっていうのは少なくともコンピューターの中では全く区別されなくて、直線である必然性っていうのは別に全くない。直線っていうのはあくまで何億通りもある中の一つのチョイスでしかない。で直角であることと変な角度、 79.28 度と90度っていうのはデータを扱う上では全く何の変わりもない。実際に使う時になっているとかの話になるけれども、そういうところで僕らのまず根本的な概念というのを自由にしてあげた。これはすごく僕らの建物じゃないんだけど、デザインじゃないんだけど、デザインとプロダクションってすごく面白い。スイスのローザンヌの、なんだっけ、瀬島さんのなんとかランニングセンター、あれとかの瀬島さんたちっていうのはグニグニグニっとした模型を作って、であれを実際にデジタルデータに落とし込んで施工の手段に落とし込んでるのはこのデザインとかプロダクションっていうところなんだけど、すごい面白い、そういう中間的なのをやってるところがあって、彼ら自身のデザイン、これもゴジクルーターならではの性能をすごく形に出してる面白い椅子で、これはジップチェアっていうんだけど、2つの板がこういうふうにジグザグにジグザグに切られてる。でこれの角度とスペースが微妙に一個一個コントロールされて、これを2つ合わせてズーッてその角度通りに合わせていくと、この曲線に最終的に収まらざるを得ないような微妙な違いの角度のレンズがこうなっている。それをこう5軸の、この場合ルーターじゃないんだけど、このように切り出していって、一個一個の角度と幅が違うのを合わせていくと、もうどうやってこの曲線になっちゃうの？で、思ったよりもがっちりした構造になっちゃう。こういうのってな、一個一個が微妙に違うやつを人間じゃ考えられないようなやつを機械に一発でやらしちゃって、あと僕らは抑えたらそうならざるを得ないっていう使い方のすごくクレバーな使い方で、でそういうのをうまく分析的に使ったりとか、あとちょっとデータさんいろいろあるんだけども、それのうちの機能としてまあネスティングだったりアグレッシブだったり、そういうのもコンピューターが何百万個あろうが自動的にやってくれちゃう。昔心配の種だったようなことが心配しなくていいんですよっていう発想の転換を僕らがすごく意識的に理解して、何が大変で何が大変じゃないかっていうのが根本的に変わってくるから。でさらにグラスホッパーがすごいのは、こういう操作がスクリプトとして技術的なものとして言えるんじゃなくて、すごく感覚的にできる。うちの事務所は今スクリプト書ける人は本当は1人しかいないんだけども、スクリプト的なことができてるのはグラスホッパーがあって、デザイナーがすごく感覚的にスクリプト的なことができるようになってる。デザイナーと技術者っていう垣根をうまく取り払って、どっちの強さも
一つのフィールドでできるようにしてくれてるっていうのがグラスホッパーのすごいと思うので、それが感覚的にできるっていうのはね、すごい革命的だと思います。それをデザインだけじゃなくて施工まで包含して理解して使うっていうのが、これから僕らの方がこの技術を与えられて、意識的になってくる。これもこの台北で最近オープンして見てきたやつなんだけど、シャンデリアをデザインしていて、これが10メートル角ぐらいですよ。一個一個クリスタルがこういう風に層になって、これが3個あるんですけど、大宴会場のシャンデリアをデザインしました。でこれが施工図で、10メートル四方の中にこんな点がいっぱいあるんですよ。でこれだとちょっと何だか分かんないと思うんだけど、これも施工図で、一個一個、実はこう、寸法のデータがこう入ってる。ただ、施工図がまあ、ほとんどグラフィックデザインになっちゃう。で、こんなデータの作り方っていうのも、もう、グラスホッパーって言うんですよね。こんな何百万個もある一個一個の微妙に違うけど、コーディネートされてないといけない位置の計算なんていうのは人間ではとてもできないのが、グラスホッパーだと、クイックスプリンっていう。で、グラスホッパー自体は本当は、こういう施工図を書いたりする作図は得意じゃないし想定されてないんだけど、これの担当者もやっぱり一人で2週間ぐらいずっとこれやったんだけど、この場合はもうすごくマニュアルな施工者が決まったから、施工図の図面に落としてくれって言われた。でグラスホッパーをうまく工夫すると、この何百個もあるセクションっていうのをクリックするとこう何通りのやつの何通りがこうなってて、それぞれの寸法がこうなってっていうのが書けるようなシステムをグラスホッパーで書けられる。でそれ書いちゃうとグラスホッパーの中でグニッと図面を変更するとこいつも全部スーッと変わってきて、だからいくらでも変更ができる状態でこんな弱者な施工図も書けちゃったりはするというのがやっぱりすごい。それがスクリプトしてあるんでしょう。今まだこれは光調整中だからあんまりできてないんだけど、どんなのが今昨日ちょっとあのさんがちょっと撮ってくれた写真が来てた。であとはまあこれは僕がショップに行った時にバージンアトランティック航空の JFK のラウンジってやつなんだけども、これもすごく典型的で、これが一つスクリーンのネスティングした時のプライオットの中にネスティングしてます。ただこの時はね、実は僕らまだネスティングソフトっていうのを知らなくて、この一つのスクリーンタッグ作るのに50枚ぐらいあるのが、これが10スクリーンぐらいあって、これのねスキン全部ってやってたんで、2ヶ月ぐらいスタッフがもう寝ながらこうやってクリックしてました。でこんなで、これができた後にネスティングソフトっていうのが出てきてムキーってなってたんです。ただ今多分今ね、現実にネスティングソフトでここまで効率的に得られるソフトは多分ないと思う。いろんな意味でやっぱりこう同じような部材がちゃんと連続してある程度の範囲の中に入ってくれてて、かつすごく合理的にっていうさじ加減はね、やっぱり人間がやった方が圧倒的に効率が良くて、ネスティングも数学なんだけども、数学としてはパラメータが多すぎちゃうから、なかなか人間の感覚的な作業はできないです。でもここで面白いのはネスティングのこのデータをクリックで送ると、各部材にアドレスが書き込まれた状態で送られて帰ってくると。でそれをあるアドレスを組み立てる部分部分のシステム、ブロック一個一個はこうやって組み立てますよと。でネジの穴とかも全部あって、部材同士はつなげますよ。でブロックはこういう風になってて、ブロック同士はこうつなげて、そのブロック同士はこういう順番でつながりますよというのは、意見の家具の組み立て図になっていて、これが本当に実際に施工に使った施工図なんだけども、要は施工図にこれ面白いのは縮尺がないこと、寸法もどこにもない。施工図が伝えなきゃいけないことっていうのは、ダイアグラム的にシステムもどうなってるか、組み立て方のシステムが何なのかっていうことだけが伝われば、あとはもう寸法とかを現場で測る必要ないし、スケールがどうこうとかっていうこともなくなっちゃう。でどうやったってこの形にこんな形にならざるわけ。これもブルックリンのおじちゃんおばちゃんを近所で雇って倉庫の中で組み立てたんだけど、それでもこんなブロックが作れちゃう。MC ユータでこう 穴のダボの位置とかネジ穴の位置が全部決まってる。で特に例えば日本だとね、エレコンさんとか職人さんの質が世界的に見て圧倒的に高いから、こういう心配実はまだしなくていいんだけども、アメリカとか他の国に行くと、まあ現場で出てくる労働者っていうのは職人さんとしてトレーニングされてないし、意識も低いし、5時になったら5時だってネジ打ってた途中でやめて帰っちゃう。
僕らが思っているもの、思いを伝えることでいいものを作ってくださいみたいなことを受けてくれるような甘い世界じゃないと。でそういうところで僕らが考えているデザインの、なんていうか、デザインの解像度を落とさずに実際に施工するために僕らがどう自分たちのデザインを守ったらいいのかっていう、そのすごく現実的な手段としてもデジタル、コンピューテーショナルデザインとデジタルファブリケーションをうまく使うということはすごく大事な事例集なんで、デジタルファブリケーションを使うとこれの NC ルーターの誤差しか出てこないわけじゃない。こいつの誤差が 1.5 ミリです。これの誤差が 0.5 ミリです。って言ったらもうその積み重ね以外の誤差は入り込む余地がない。だから僕らは絶対にこの組み合わせの最終的なものの誤差っていうのはこの中で2ミリ以内の誤差でしか出てこないというのを計算できちゃう。これは実はものすごいことで、これは多分日本でもこういう問題は起こりやすくなかれ、どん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 これから顕著になっていく中で、僕らがそういう自衛手段としてのデジタルコミュニケーションのテクニックっていうのを僕らがもっと親しんで手足として使えるようにさせなきゃいけない。そこでもダイアグラムになっちゃいます。大事なそのシステムを、住居工事のシステムとか組み立て方のシステムっていうのが僕らが設計をする段階でちゃんと理解できるかどうか。では建築図面も 2D のいわゆる平面図、断面図、立面図っていうものから、今のは 2.5D って言うんだけど、3次元的なダイグラムを紙に落とし込んでいくものに変わっていく。で最終的には本当に 3D データをコンピューターの中でグリグリ回しながら実際の施工をやるのに多分すぐ近いものになるんですよ。例えばこれも遊びで、僕らこんなキノコがあるとこれ面白いじゃん、これは多分原理的にボロのいいパターンだよねってことになって、これ作ってみようよ、例えばチャレンジは奥行きがあるね、で作ってみたらこんなのできた、じゃこれせっかく作ったから施工してみようで、言うときにもう一個一個で住所表示をこうやってグリグリ回せるモデルがあるよ、でこれを作ってみよう、で組み立てるときにはもうコンピューターの中で 3D モデルをグリグリ回しながらこれを設計図として作って、作ってみたら意外に正確にできちゃったね。でもこれを何に使うかどうかわかんないんだけど、で設計図面っていうのもそうやって 3D のデータっていうのを生に使うっていうのが普通だね。でここで面白いのはネットワークテストソフトウェア、これはねライノの場合だと思うんですけど、いわゆる PDF に保存されたヘルプをダウンロードしてきて使うんじゃなくて、ライノで一番大事だし面白いのはライノのじゃあグラスホッパーのネットワークがインターナショナルにあって、そこに行くと、おうこれがやりたい、何が分かんないんだけどどうしたらいいかなっていうのを聞くと、もう絶対もう1時間以内にルーマニアかブエノスアイレスかシドニーかどうか分からないけど、誰かが、ああ俺こんなのやったからこれ見たらいいよとか、僕こんなの作っちゃったからこれアップロードしてあげるよみたいなのが返ってくる。でもうグラスホッパーとかライノっていうのは、そこはその接収というか開発会社がすごくルーズで面白くて、自分たちでプラグインを開発しないで、ユーザーが世界中で面白いと思ったら勝手に開発してどんどんアップしてくる。で毎日毎日新しいソフトが出てくるんだけど、それがどこからどういうタイミングで出てくるかわからないから、常にアップルあのリンクされてないとわからないし、リンクされてることで僕らのパワーってどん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 上がってくる。だからヘルプがもう保存されたものじゃなくて常にライブで変わっていくようなヘルプをうまく使っていくことで、僕らの知識っていうのがどんどん増えてくる。もうだから生きているネットワークとしてのソフトウェアって感じになってくる。そこがやっぱり面白いし次世代のソフトだなと。これがグラスホッパーの誰かが質問するといやこうやるとできるよみたいな、どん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 リアルタイムで変わっていく。僕らも新しくランクインしたというか面白い定義とかをここにアップしたりしてみんなを助けたりするし、でそういうディフィニションとかセットっていうのが流通して共有化されていくというと、プロセスがどんどん高度化されて複雑化になっていく。トランジスタっていうものしか使えなかった人が LSA とか CPU っていうのがどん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 できてるみたいで、一人一人がトランジスタの設計ができなくてもそれを商品として買っていってつなげることで CPU が作れちゃう。僕らはまだ今これぐらいをパソコンで使っている状態のデザインをして、ただそれが共有化されて世界のネットワークの中でライブに生きてくると、こういう設計ができて、さらにこういう設計ができるんだ。これはやっぱり革命的なことで、個人としての知識の集積でしかなかったものが集団の知の集積としての設計手法っていう、これまでなかった感覚が育っていく。それの一つのユニットとしてすごく有効になるのがプラス
設計手法っていうものが貨幣みたいな形で流通できるユニットを課される。これはやっぱりすごいことで、インターネットのものなんだけど、東京があって、アジア、これで見るとアメリカがここで、ヨーロッパがここで、アジアがここなんだけど、やっぱり情報の流通の密度とか重さっていうので、アジアがまだやっぱりこの二極には全然追いついてないっていうのも分かると思うんですけども、このネットワークっていうのを、このピンポイントのここにある1個のパソコンがどんなにパワフルであって、どんなに頭が良くても、この集合値っていうものが圧倒的なマグニチュードには勝てないわけで、これをどううまく使いながら設計をしていくかみたいなことに、僕らはもっと有効になる。で、そういうのを可能にする一つの手段として、グラスホッパーっていうのは、これまでの設計書に対してすごく大事です。で、このプロセスモデル、プロセスが、モデル化されて、視覚化されて、流通できるセットとして構築されているというのは、そういう意味で実は簡単なようなんだけど、ものすごく重要な価値の変化。プロセスモデルというのに僕らは意識的になっていくわけです。その中にこのサブプロセスモデルというのが入れ替えたりとか、演算子みたいなのが他から持ってきてきちっと組み込んだりとかいうのができる。こういう考え方で設計がテクニカルに進められる。で、時間的にいつ戻りつできる。これはやっぱりすごいです。で、さっき言ったのが、BIM っていうのは、もともと航空機産業とか造船産業から始まっていて、もう80年代、70年代からどんどん建築は導入がすごく多かった。で、BIM とグラスホッパーはグラフィカルアルゴリズムエディターって言って、BIM とは僕は根本的に違うものだと思う。共通っていうのは、プロセスを視覚化して客観視してユニット化すること。これは BIM と僕らは同じです。で、プロセスモデルを作って、時間軸っていうものが設計の中に要素として入っていく。で、こう時間を方向に進んでいって、まあ、これちょっと面倒くさい話で、まあ、いろんなパスがどんどん出てくるし、いろんなパスの作り方が、選択肢として僕らが入ってくる。で、いろんなところにコンピューテーションを混ぜてあげて、やればいい。これ他のちょっとレクチャーに書いてて、この議論に関してはこれ言い始めるとまたこれだけでまた30分経っちゃうからと思うんですけども、大事なのはこう時間的にあるコンピューテーションのそのプロセスモデルを構築しちゃうと、これの行きつ戻りずとか、ここだけちょっと変えてみるっていうのが自由自在にできるようになるっていうのは、これまでの設計手法ではありえなかったので、しかもこれをなんか解析的にいろんな設計手法を解析的に論理的に分析するとか、そういうこともできる。プロセスがどんどんしゃくれるようになって、これももう設計の次元っていうのが違う次元が生まれてくるのが面白いと思います。で、またものですけれども、感覚的にそれができる、これがすごい大事。まあ、これはさっきも言ったところなんだけど、例えばこれはある会社の30周年記念の記念品を作ったやつなんだけど、モービングチェアと同じ原理で E が30です。ただこれなんかも単純で、だけど例えばトポロジーでこれはどっちもトーラスです、これだからこれがつなげられるんですよみたいな話はある程度なきゃいけなくて、そういう数学的な感覚っていうのはあるベースとして、こういうのをやっていくためには必要になっていくし、英語とかスペイン語とか日本語っていうと同じ感覚で、数学っていう言語がある程度自由に使えることが一つの条件になって、それはうまく使えていくと、昔はこんなふにゃふにゃの絶対立たないようなコンピューターモデルを作るのがコンピューターデザインだったのが、今はこういうものの物性とか作り方とか、切る時の刃の切り落としてしまうものの幅であるとか、そういったものをちゃんと考えて、それをここにこう取り込んでいくことで、コンピューテーショナルデザインとデジタルファブリケーションというのが本当に有効に生きている。コンセプトとデザインの部分とコンストラクションの部分がうまくこれで統合することで、これまでの5倍10倍の可能性が見えます。で、さっきも言ったデザイナーとプログラマーっていう2つの職能の垣根がうまい具合に感覚的に統合されている可能性としての、まあ、こういうことをやってるデザイナーとこういうことをやってるプログラマーっていう2つの職能が1つの頭の中で感覚的に融合されていると。で、それは合理的な価値だけじゃなくて、
それをやっていくことで僕らの考え方がどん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 変わっていく。鉛筆を持って設計してたのに比べてグラスホッパーで設計する人っていうのは根本的に考え方が変わっていくはずで、そういう考え方で設計できている人って多分まだ生まれてきてないんだ。で、それはそういう状態が当たり前の中で育っている人がどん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 学校の中から5年10年かけて拡大再生の責任に生まれてきて、それが当たり前になった感覚の中から多分この10年後20年後に初めて生まれてくることになるんだけど、多分それが生まれてくる世代っていうのがみんなの世代なんだから、そういう何て言うか新しい水の中で育つことの価値とか戦略的な重要さみたいなのにもっともっと意識的になってもらったらいいと思うし、なるべきだと思う。で、もうこれ最後なんだけど、もう少し今後のプログラムとしての発展的な話でいくと、例えばこれ今商品化をいろいろ話をしている椅子の話なんですけど、これも紙をグニグニグニと丸く曲げて止めただけでこんな形を作る。で、これが実はすごくチャレンジングで、何がチャレンジングかっていうと、ある四角の形の平面の中にこういうグニグニグニとランダムに曲げた紙が収まってて、かつこの紙が弾性持ってるわけで、2点をこう止めてあげるとこの曲線っていうのはもう自動的に物理的なものの結果として決まってくると。で、これがね、今のソフトウェアだと自動的にこうなんとなくこう書いたやつをこの 物性の結果としてこういう最終的に物が落ち着くであろう曲線に修正して書き直してくれるっていうのはソフトウェアで今の時点でまだ市販のものではできなくて、でそれのこれの場合はさらにこっち方向の高さもこう変わってくる。だから今モデルの中でこれを作って、じゃあこの形を切り取る形を少し変えますというと、ここの弾性の強さとこの弾性の強さが微妙に変わるわけです。で、この上の形を変えるだけでまたそれぞれの曲線というのは厳密に言うとズズズと少し変わってくる。それのなんかループ演算の結果としてのバランスのとして出てくる形がもう常にリアルタイムでデザインに取り込まれて、この曲線が常にその結果としてできている。そういうなんか物理的演算の結果がデザインにリアルタイムで取り込めるっていうのができてくると、今度デザインの幅っていうのはもう指数関数的に変わってくるんですけど、それが今は多分できてないけれどもやろうとしてるソフトウェアっていうのがすごくいっぱい出てきていて、多分もう 2,3 年のうちに市販ソフトに組み込めるようになってくる。で、それができるようになると実はすごく革命的にデザインできることが変わってくる。これなんかも商品として買ってこんなこういったたみ方は一個一個違う、でもそれをその都度クリックして商品として送るとこういう展開したものがロールで囲まれて家に送られてきて、穴の位置をプチプチ繋いでいくとあなただけの折りたたみ方した椅子ができますよみたいなのが多分できるようになるっていうのを今いろいろ対応しているんだけどもっていう状態です。で、まあこれまでの設計手法に対してこういう設計手法ですよ、別にどっちがいいとか悪いとかって話じゃなくて、それぞれできる表現できることと表現できることの面白さの違いがあるから、その違いに僕らがどれだけ意識的になれるかみたいな話ですよね。でした。はい。なです。何か質問とかありますか？
こういう組み合わせがあって、その技術の最大限の可能性を突き詰めていくと、実はこんな方向にデザインがいくと、スケールもいくと、機能もいく、じゃあそれが結果的に実は車のデザインかもしれないし、なんかロボットのデザインかもしれないんだけども、別にそれを推し進めていくことが建築家だからそっちに行っちゃいけないっていうタガを始める必要は全くないと思うし、それはどんどんやっていいと思うんだけど、でそれとは一方逆に、まあ、例えば今僕らの世代で日本で人気があるのは、例えば石上さんであるとか中村隆二さんであるとか、ああいうふうになるのが、技術をベースにして発想してどうこうじゃなくて、もう自分の中にある感性をどう純粋に出すかみたいなやり方がある。で、それをものとして理解して、ものをどうやって出していくか、ある意味両極端だと思うんだけども、どっちがいいとかいう話があって、どっちの感性も持てて自由に自分の中でスイッチバックができれば一番いいと思う。ああいうなんコンピューターに踊らされすぎちゃう、一回ね踊らされることはすごく大事だと思うんだけども、最終的に踊らされた後で自分の意思というか、自分の中から自然に出てくる本当にこう作りたい消化されたものみたいなのをもう一回見つめ直して、ここに俺の作りたいものがあると、で技術とかっていうのが消化されて、ここに行くためにはこういうパスがありそうだと、でかつここはかけてここはかけるけどここがないと、ソフトウェアとしてもしくはデザイン、そのデジタルファブリケーションの技術としてないんだったら、そこを逆に社会に提案して、この技術がないけど自動車産業ではこんなロボットがいると、これ絶対できるはずだ、技術的に、でもうこれ作りましょうっていうのを働きかけるみたいな役割をどんどんデザイナーがやっていかなきゃいけないし、日本の中ってのはそういう落ちてる、なんかね、すごい技術なんだけど使い方が全く理解されてないものとかいっぱいあって、あれをね拾ってつなぎ合わせるだけでもね、その間のボトルネックってガンと上がると思うんだけど、多分今それが一番急務ではあって、でそれが例えばその感覚として持ってるものを本当に実現するための幅を圧倒的に広げる可能性もあるし、そこのなんか社会的な役割みたいなのを僕らが意識していかなきゃいけないんだろう。安藤さんたちの職内で歌っていうに職内でやるとか、まあ、昔じゃないけど今僕たちがやってるような経営でスケール感覚っていうのはそこにあったと思うんですけど、まあ、コンピューターに入ってそれでそのスケール感覚の取り方というか、どういう感覚になったのかな。まあ、僕の場合は僕の場合でしかないんだけれども、やっぱりもともと安藤事務所で基礎を叩き込まれてるっていうのは、これをやる上で圧倒的なメリットにはなっていて、やっぱりコンピューターでやってるからこそ逆になんだけど、じゃあコンピューターで例えばプロセスモデル全部施工まで管理できちゃうといった時に、これまで以上にベニヤ板っていうのがどういうものか、ベニヤの小口にネジを打つってどういうことか、何ミリのどういう素材のどういうベニヤだったらこれは割れないけど、ここにどういう加工をすれば割れちゃってどうこうどうこう、でこの何どんだけのスパンにどういうものを置くんだったらどうこうっていう、結局すっごい生なものの理解がこれまで以上にないと、こういうデザインって結局できないかと、ジレンマであり、いろんなそこが逆に面白いところだと思う。これまでだったら現場に行って現場のおっちゃんと喋って、そこの段階で考えればよかったことが、設計のすんごい初期の段階で考えなきゃいけないことも出てくるし、逆にこれまでの手法だったらここの時点で全部解決しとかなきゃいけなかったことが、後で何百万通りも自由にできるような形になると、設計のプロセスの中でいろんなことがこっちに来たりこっちに来たり分散したりギュッとなったりっていう、そのどっちがいいって話じゃなくて、これまでのものに対して違うプロセスが生まれてきてると、でそれぞれの良さ、長所、短所っていうのを僕らがどれだけ消化できてて、それをうまくスイッチバックしながら使い分けられるかっていう話だと思うから、そういう意味で言うと僕の場合は安藤事務所ですごい典型的な現代建築の作り方とか、ものの作り方っていうのをやってた上でこれができてるっていうのもすごいいいことだし、だからスケール感覚っていうのも物として作ってるのがあるから、この中でもリクエーションができるし、ただね、逆にそれをやってると、例えば
古い世代の建築家の人が徹底的に言うのはコンピューターもうそんな議論がね、本当は90年代初頭に終わってる話で何を今更って話なんだけど、未だに日本でコンピューターがどうこうって話になると、いや、コンピューターはですね使うとスケール感覚がわからなくなります。それは大問題です。だからいけませんっていうよくわからない三段論になっちゃうんだけど、あれはおかしな話で、日本的っていうのかわかんないけれども、コンピューターを使うことでスケール感覚がやふやになってどうこうどうこう、それは確かに問題ではあって、それが例えばアメリカの教育なんかで言うと、だいぶもう明らかに誰も気づいてなくて、こちらから見るとアホかと思う感じはするんだけど、それはもう何千あるいろんな可能性の中の一つのことが問題だっていうことを指摘してるだけに過ぎなくて、例えば100あるというのは 1% の欠点を指摘しただけだと。だけどその 1% の欠点があるから、じゃあ全部ダメだってことには絶対ならない。でもその三段論法ってすごいです。100のうちの1の欠点を証明しました、だからこれは全部やる価値がありませんって言って日本でこういうのをやれてきてないと。それはおかしくて、逆にね、例えばコロンビアとかっていうのが今90年代前半からデジタルスタジオをずっと20年やってきて積み重ねてきて、今そのすごい価値を生み出し始めてるって、やっと20年かけてっていうのは、最初のうち多分 99% 失敗した。でそれのうちの 1% の可能性っていうのを意識的に意識的に拾い上げて拾い上げて、それを次の年に2倍にして2倍にしてっていうのを10年以上かけてきて、やっと今すごく面白い可能性が見えてきて、そこで大事なのはそのプロセスを経てきてるから、使う側もしくは評価する側がそこの何が面白くて、そこに到達、その感覚がどこがすごいのかっていう感覚がその中に育ってる。それをやってきてるから。でもそれはいきなり横から見ても見えない。でもそういうのを育てるためにはやっぱり5年10年って時間はどうやったって必要で、でそれをさっきみたいな議論でスケールが間違うから危ういとか、なんかディテールができてるように見えるからあかんとか、そういうしょうもない 1% 論破したことで全部論破したことになってるみたいな議論に負ける必要は全くなくて、そこは失敗は失敗であることは前提にして、99失敗してもいいから1の可能性を引き上げるという感覚でやっていかないといけないんだろうと思います。かなりその新しい価値観と経済性みたいなところで強調されてたんですけど、やっぱ僕たちが強くて現状を知らない、物ができているプロセスが現状って知らずにです。でその時にどこがどういう物ができているプロセスが実際どういうもので、で今実際に豊田さんがやられているその物作りっていうのは、それに対してどこの部分がどういうふうに経済的なのかっていうふうに言えるのかなっていうのをちょっとお伺いしたいんですけど。今の時点でまだ経済的ですって自信持って言えるところまだ行ってなくて、やっぱり物が新しくシステムが生まれていく最初の頃っていうのは、やっぱりそれを実現するためにはこれまでよりもお金や手間がかかるってどうしようもないところだと思って、それがじゃあ実際に本当にそれが例えば経済的にとかいろんな意味で合理的に回っていくためには、結局ね、設計者としての僕らだけじゃなくて施工者もで施主もメディアもでいろんなファブリケーションをやる社会全体っていうのがある程度のレベルまで上がってきて、その価値観というかその作り方とかその新しい手法の何が強みで何がポイントなのかっていうのが共有できてきて、初めてそれがそのサイクルとして回り始めて本当に合理的になってるから、それを例えば僕らがいくら原理としてはこうなんですよって言っても、今の時点でそれが実際に回るかって言ったら回らなくて、ただこれをどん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 こういって啓蒙活動的に広げていかない限りは、これが本当に回るような社会にはなっていかなくて、でそうならないといけないから、そのためにはもうとにかくみんながこう意識を変える努力をするっていうのがどんどん広がっていって、初めてこういうのが動くようになるんで、今
今の時点だとじゃあ本当にこれが今言ったぐらいに綺麗事として動くかって動かない、こういう施工技術とか、まあ、社会全体の意識でそれが広まってきてあるレベルまで浸透してきて初めてこれが本当に合理的にパワーを持っている、明らかに30年後考えたらそういう社会になってるわけだから、それをじゃあ今やらないで後に伸ばすことのメリットは何かって全くないから、だってやんなきゃいけないんだったら早くやろう。
得意分野もあるし、例えばデジタル同じ三軸ツールで切り抜くだけでもレーザーカッターとウォータージェットと NC フィルターといろいろこの加工方法でも全然違うし、同じ NC フィルターの中でもあの加工所はこういうの強いよね、こっちの加工所はこういうの強いよねっていうのが僕らの中ではあるしっていう、その癖とかいろんな個性とかその人のこだわりの強さみたいなのってやっぱりどうしてもあるから、あまりその職人さんとデジタルアウトプットっていうのがもうなんか別の概念という感覚があんまりない。逆に僕らがデジタルアウトプットツールに対して知識が低すぎるから、職人さんというのはすごい高度なコーディネーションをしていると感覚的だ。それに対してデジタルアウトプットというのはクリックすればどうやったって同じものが出てくるだけだっていう理解じゃなくて、実はそこにはいろんな調整とかコーディネーションとかっていうのがあって、そこにいろんなこう結局感覚的なものを、さっきもちょっと飛ばしちゃったんだけど、すごくいい加減な話で、デザイン労力保存則みたいなのがちょっと書いてあって、コンピューターを使うとどんだけ楽になりましたかっていう質問をよく受けるんだけど、全然楽になってなくて、別に労力が変わるわけじゃなくて、いいものを作らなきゃいけない時にかかるエネルギーの相対っていうのはどんな時代だって、ね、原始人だってローマ時代だって中世のカセドラだってモダニズムだってコンピューターのデザインだって、いいものをやっぱり作るためにかけなきゃいけない能力っていうのは多分相対的に変わらない。それがかける配分とかどこに何をどういうタイミングでかけるかっていう組み合わせが変わるだけの話で、別にこれ楽をするためのツールじゃない。これまでと違うところにものすごいエネルギーとかバリエーションっていうのがかけられるようになるっていう選択肢でしかない。そこをうまく理解して、じゃあ、あとは表面的にデジタルになったとこは楽ができて簡単にオートマティックに出てくるものだっていうふうに理解しちゃうと、やっぱりここの掘り下げ度合いは止まっちゃうから、ここをどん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 広げて広げていくと、うわーこんなにいろんな微妙な顔が出てくるんだっていうところを逆に突っ込んでいってほしいですね。もうちょっと向こうに行った。2年生、3年生、1年生すごくな、豊田圭介の質問ソロになり すぎた、大丈夫。じゃあ、ちょっと、質問なんですけど、はい、バンド事務所に年間行った後に、その、コロンビアに行ったっていう、その、理由。僕の場合は、安藤事務所に行ったのがアクシデントで。ゲイリーがコンピューテーションなのかって言ったら、別にそうでもないんだけど、学生時代、学部時代っていうのは僕はもうこんなゲイリーみたいなのが大好きで、そんなのばっかりやってて、安藤忠雄のことも知らなくて、でそれが、僕はもともと留学がしたくて、その時バブルが弾けてたので、院に行かないと多分奨学金取れないだろうと、留学する前提で院にとりあえず行って、そこから奨学金取って海外の大学院に行こうと、もともと思ってて院試の勉強してた7月19日土曜日の夜中の2時半ぐらいに初めて分かって安藤事務所に行ってた。先輩からね、あれ、ただ安藤事務所興味ある、ただ土曜日なの、月曜日に返事くれるガチャンって、どういうの、何やるねんっていうので、とりあえず月曜日もさばいて、じゃあお願いします。もともとなんか違う水の中で物を見たいとか考えたいっていうのだけが理由だったので、留学したいっていうのは、だったら別に、まあ、海外に行って勉強するっていうのも一つの違う水だけど、大阪に行っていきなりヤクザみたいなおっさんの下で働くっていうのも違う水には変わりないだろうという判断をして、その時はアクシデントで尻もしない肌を編むというおっさんのところに行ってしまって、でだから、まあ、その時からもともと3、4年で、まあ、潮時で見て留学して、もう一回海外は行ってと思ってたから、
望してたプロジェクトは全部2000年の4月に終わったから、もうこのタイミングしかないと嘘をついて、すいません、もうコロンビアに向かってます、行かざるを得ません。でも、安藤事務所に行ったらすっごい良かったよ、ありがたい。あれだけフリットに基礎基本的なことを教えてくれるところもなかなかないと思うし、おかげでなんかインチキ君の関西弁アクセントが今で残ってる。やっぱ 両極端を経験できたっていうのはすごい僕の中で良かった。それに対してショップっていうのは僕が始めた時はパブが5人いて、僕と4歳ぐらいしか離れてなくて、もう双子と双子の片割れの奥さんと、もう一つのカップルっていう家族経営になるので、僕始めた時5人パートナーに対して5人しかスタッフがいない状態で、いまだにやっぱその時から仲良くて、昨日先週もクリスのことに来てコンビ今一緒にやったりしてて仲がいいんですが、彼らはもうすごいアメリカ的なニューヨークのルーズな気持ちで、毎週金曜日になるとハッピーアワーっていうのが始まって、4時過ぎに僕が日本人的に仕事やってると、ケイスケ何やってんのお前、ビール飲みに来いいうのに連れ出されて、で7時には絶対終わるし、パートナーがみんなニューヨークヤンキースファンでボックスシートで行くと思ってて、でパートナーが僕ずっと野球部だから、パートナーが行けなくなると僕野球好きなの知ってるから、ケースケ畜生はっつってこうチケットをくれて、月に2回か3回必ずヤンキースタイルでパートナーたちと飲んで騒いで帰ってきて、でもう7時過ぎると仕事ないから、アンド事務所ってこんなすごい効率で仕事やるから、あそこってどんなでかい淡路夢舞台とか光明寺とかっていうのを3つぐらい掛け持ちしたんだけど、どの現場も1人だったんですよ、ね、何百億のプロジェクトでも1人でやんなきゃいけないから掛け持ちするのよ、でコンペやってるのよ、その時僕安藤忠夫がその当時出してたのってすごくやったのが入ってるから、もう本書かなきゃいけないわ、原稿書かなきゃいけない、テレビでやらなきゃいけないわっていうのを全部やって、で突然ショップ行ったら仕事量で1日ほとんど5分の1ぐらいになっちゃう、1日中こうメジャーリーグ .com とか5時ぐらいになると帰るわって帰って、ヤンキースの試合テレビ見てみて、みたいな生活ができるようになって、でも休みもいっぱいあるし、すぐにケースケーバー行くぞってソフトボール大会だとかって、そのルーズ でパートナーとも普通に喧嘩できる友達みたいな感じだしっていう感覚が、安藤事務所の場合で元プロパクサーのおっさんがコンクリートの森の中でいつもこう頑張ってるので、そのなんかいろんな事務所運営的な部分でも両極端なのがすごく大きくて、うちの事務所は今一生懸命この徹夜するのが美徳とか、それっておかしいよみたいな、別に徹夜してもいいけれども徹夜してるから頑張ってるみたいな、徹夜してるからいい案が出てくるわけじゃないし、それは一つの手段であってゴリゴリ押すのも大事だけども、それ以外に価値観があってもいいっていうのがちょっとあまりにも日本の設計事務所だから徹夜してなんぼみたいなことがあるから、うちの事務所は逆に7時以降帰る、次は、ね、週休2日で7時で終わりだから、多分労働時間他の事務所の半分ぐらいなんだけど、それでも効率的にできるんだよね、実験的にやってるんだけど、最近やっぱ厳しくなってきてね、8時ぐらいまで仕事してるっていう土曜日もたまに仕事してっていう、そういういろんな意味での設計以外のところでも価値観がいろいろ多様なものが見えたっていうのはニューヨークで仕事してくるとか、殴るばかりがスタッフをコントロール手段じゃないよくわかる。時間もあんまりないので、はい、プレゼンテーションで、はい、はい、本当に貴重なレクチャーありがとうございました。もしよろしくお願いします。